はい、皆さんこんにちは。この動画でやっていく内容です。はい、それではやっていきましょう。今回は出力容量について調べてみたいと思います。 2SK1828 のデータシートに登場してもらいました。出力容量、これですね、COSS っていうふうな名前で定義されています。まあ、見ますとですね、 VDS3V ドレイン、ソース間にバイアス電圧かけているんですね。それと VGS ゲートの電圧ですね、これが 0V で、周波数を1メガというふうに規定していますね。まあ、これはおそらく測定する周波数を1メガヘルツで測定しましたというふうなことだと思うんですけども、今回ここではこの交流周波数をかけるんではなくて、スパイスシミュレーション独特の方法、つまり低電流回路でですね、出力側に電流を流すことによって、その電圧上昇のカーブから出力容量を求めようというふうな話で進めたいと思います。これが評価する回路です。 FET 定義しました。当然ここにインクルードでライブラリを読み込んでいます。で、そうしてゲートの電圧は 0V でしたので、ここは0にグラウンドにつなげました。で、出力側に低電流の電源を置きました。で、ここで低電流の電源に電流を流すと、まあ、何がどんなふうになるのか、まあ、とりあえずシミュレーションしてグラフプロットをさせてみましょうね。まあ、このような感じでプロットされましたですね。シミュレーションは壊れませんのでね、ここの電圧が今 14V までいってますけども、このままずっと長い時間でどんどん電圧が上がっていっても、まあ、壊れないんですね。それで見ますと、この辺は曲がってますけど、ここの辺からまあほぼ直線で上がっていってますよね。出力コンデンサーに電荷がチャージされているっていうふうに考えると、一定の電流でチャージをしていきますから、本来コンデンサーだけですとここのカーブは直線的に上がっていくということになるんですけども、まあ、実際にはこの辺では曲がっていますけども、この辺ではまっすぐ進んでいますよね。こんなカーブが出るっていうことを確認したところで、シミュレーションの条件を確認してみましょう。まずシミュレーションのタイプとしてはトランジェントシミュレーションです。で、トランジェントシミュレーションっていうのは横方向に時間軸なんですね。で、このトランジェントシミュレーションで重要な設定が一つあります。ここの、スタートエキスターナル DC サプライボルテージアーツ 0V にこれにチェックを入れなきゃいけないんですね。この機能はシミュレーション開始は 0V から始まるっていうふうに定義することです。そうしてシミュレーション時間を0時間から50マイクロセック時間までシミュレーションするっていうふうに定義しています。次にこの電流量の流す電流値なんですけども、この FET の遮断電流の近辺あるいは2倍あたりが狙い目です。そうして VDS3V っていうふうに定義していますけども、これは電圧がこんなふうに変わっていってますので、この中から 3V のところの位置を拾い出すために、下のメジャー分のところでここで使用するために定義しています。では改めてこの FET にどんなふうに規制容量がついているか、東芝のアプリケーションノートに登場してもらいましょう。東芝のアプリケーションノートによると、このような形で規制の容量がありますっていうふうに、規制っていうのは構造上そこにできてしまう容量のことを言っているようですね。まあ、そうして出力容量というところを見ますと、 COSS は CDS プラス CG でとなってますんで、ここで CDS と CG でこれですね、
この2つの合わさったものだっていうふうに言ってるわけですよね。まあ、もちろん回路図から言って、このゲートは今グランドに落としてソースのグランドと一緒になってますから、この CGS は両端がショートされているので、これはないということになるわけですよね。この点から測定するわけですから、ちょうど CDS と CGD は並列につながるということになるので、コンデンサーの場合は並列につながったとき、容量は単に足し算になるので、結果的にこのドレインから見た COSS は CDS プラス CGD というふうな形になるわけです。代表点の3ボルトのところにカーソルを置いてみました。時間としては22マイクロセックあたりになるんですが、この場合ですね、ここでの点のコンデンサーとして見える容量というふうな形で考えるわけですから、この直線の傾きを調べなければならないわけですね。で、この直線の傾きを調べるには D の関数を使います。この信号を右クリックして、ここに D で括弧の関数で閉じますと。そうするとこんなふうなグラフが出てきましたですね。それで縦軸がまた単位が変わってしまったんですが、先ほど3ボルトのところで調べました、時間が22マイクロ近辺でしたので、この辺で見ますとですね、先ほどのカーブの勾配は 303K キロですね、303キロぐらいの傾きを持っているというふうなことになっています。ここでこの傾きとコンデンサーの容量に関してのちょっとおさらいをしてみましょうか。簡単におさらいをしたいと思います。電荷と電圧とコンデンサーの容量に関してはこのような関係式が成り立ちます。 Q イコール CV ですね。そうして電荷 Q っていうのは、電流と時間の積で表せます。で、結果として IT が CV と等しくなるということになりますよね。それで両辺を C で割り、さらに両辺を IT で割って、 C 分の1イコール IT 分の V というふうに展開できます。なぜこんな面倒くさいことをするかというと、 T 分の V を知りたかったからですね。この T 分の V っていうのが、ここでいうところの横軸 T で、縦軸 V の値だったものですね。ですからここですよね。こういう係数のことを T 分の V っていうふうに言えるわけです。そこでそれを K というふうに置いた場合、C 分の1は I 分の1かける K ということで、両辺を逆数にしまして、 C イコール K 分の I という、単純な式が導かれます。そこでメジャメントコマンドの登場になるわけです。2行のメジャメントコマンドを書きました。1行目はもうすでに登場した形ですので、簡単に説明しますけども、 V 括弧で、つまり D の電圧ですね、それが VDS、ここ3ボルトになってますんで、この VDS に等しくなった時のその D を微分した傾き、これを K3V というシンボルに代入しますっていうふうなコマンドです。で、2行目のこのコマンドは今までとまたちょっと出てこなかったコマンドですので、説明したいと思います。2行目のコマンドを右クリックしますと、このようなダイアログが出ます。そうして先頭に書かれているこのトラン、これはシミュレーションのタイプを示していますよね。今トランジェントシミュレーションですから、このトランですね。で、そうして割り付けたいシンボル、結果を入れたいシンボル名を COSS アンダーバー PF、これは値をピコファラッドの単位で入れようと思いますので、もうすでに PF つけます。
まあ、そうして次に、まあ、どこからって今まで宣言して、ファインドっていうのを宣言してましたけども、まあ、ここではパラメータというふうに記述します。まあ、これはパラメータ、すでに計算されたシンボル間同士で何らか処理をしますよと、まあ、そういう意味になるわけですよね。そうしてその処理の内容はって言いますと、 IDSS を K3V で割るというふうな形ですよね。まあ、IDSS っていうのは低電流回路で流している電流でしたので、まあ、それを K3V のこの K のファクターで割るということは、これはこの割り算は容量を意味することになるわけですよね。でその結果として、まあ、答えは多分ピコファラッド。ピコファラッドっていうのは10のマイナス12乗ですから、ちっちゃすぎてなんか桁が分からなくなりそうなので、もう逆にここで10の12乗をかけますと、このかけるかけるが2つあるのはべき乗のマークになります。まあ、通常ですと山形マークを使ったりするんですけども、このスパイスではかけるかけるで表現します。まあ、これで OK というふうにします。そしてもう一度シミュレーションをしますね。で結果はこのビューの中のスパイスログ、いつものようにスパイスログの中に出てきます。これ見ますと COSSPF、 これですね、答えは 6.5、 まあ単位がピコですから 6.5 ピコぐらいですね。データシートに登場してもらいました。出力容量、ここですね、 COSS、まあ、見てみますと 6.5 ピコファラット標準ってなってますね。全く、まあ、これは一致してるっていうふうに考えていいんじゃないでしょうか。出力を低電流ドライブすることの勾配によって容量を見つけるということで計算した値も、まあ、全くデータシートと同じ結果が出ましたということで、とても良かったと思います。今度は比較対象で使ってます大きな電流量のトランジスタの方です。データシートで測定条件を確認してみましょう。出力容量、これですね、 VDS が 10V になってますね。まあ、そうして VGS は0、まあ、周波数1メガってなってますけど、まあ、これは今回測定方法は違いますのでちょっと無視をします。そうしてあと低電流回路の電流量の目安となっているドレイン遮断電流のところを見てみますと、1マイクロアンペアで、これは同じですね。それでは早速そのパラメータを入れてみましょう。まずドレインの電流2マイクロアンペアにしました。そうして VDS は 10V ですね。で、まあ、式も全くフォーマットは変わりません。この VDS が10になりましたのでね、それだけです。まあ、この状態でシミュレーションしてみます。グラフ何も出てこないんですけども、まあ、ちょっとここでこういうふうにして出して、まあ、いつものように前と同じような形で出ますけども、まあ、結果はこのビューの中のエラーログの中に表記されてますよね。これですね、見ますと、51.87 ピコっていうことになってますね。データシートではどうでしょう。出力ここですね、35ピコファラッドってなってますね。まあ、35ピコファラッドと51ピコファラッド、まあまあ一致してるっていうふうに思っていいんじゃないでしょうか。最小も最大も書かれていませんので、もし本物が35ピコファラッドだとすると、まあ、シミュレーションの51ピコファラッドと35ピコファラッドの差が、まあ、顕著に出てくるような周波数帯域で使用するとシミュレーションは現実と合いませんよっていうことにはなるとは思います。今回のこの計測ではデータシートの条件とちょっと違う、まあ、周波数を入れないで低電流回路で出力容量を検出してみましたが、近い結果が出たかなっていうふうに思います。まあ、この低電流回路の測定方法は現実の世界でもできるとは思うんですけども、厳密な低電流回路を実際に作るっていうのはなかなか難しくて、シミュレーションならではの測定方法かなっていうふうに思います。